山岡亭怒りの聖書にて貞子でやっていきます。はい、テストサーバーです。で、テストサーバーでは治療が非常に遅くなったと。で、ハイズリーから回復する時の治療も遅くなってるみたいなんですよね。なのでハイズリー包丁をうまく使っていきたいなって感じの構成でやってきました。まずはずさんな肉屋で普通に傷つけていく。で、今発電機触ってたから不安を煽るものでよっ疲労してるはず。で、第一村人さんは絶対デッドハードないし、よし、オッケー。全力疾走があったとしても不安を煽るもので潰れたんじゃないかなね。しゃあ、で、発倒した時にハイズリ放置が生きるようにノックアウトもね持ってきてますよ。サダクから離れたところでハイズリ放置を起こしたら回復したっていうことになるので、デスバウンドも発動するかなと。そんな感じの構成です。で、さらに他人を回復したら呪いが広がる輪の絵持ってきてるのと、具現化した時の探知負荷がねちょっと長くなる、そんな感じのアドオンです。よっ、よしよし。じゃあ一回ここの小屋で、ほい、お、これは？お、いいね。小屋板を早めに履かせられたので、このままこの人置いたいな。離れるよな、せやんな。よし、 OK。 お、いいね、デスバンド発動してる。ちょっとこのまま放置してみようか。少なくとも向こうに2人おるから、ちょっと起こしに来るの時間かかるやろうからね。まあ、あと一人がこっち側にいるかもしれんけど、その場合はすぐに起こされるかもね。さてさて。なんだ？いいんか？よっしゃ。二回目になるけどね、この人。あ、でももう一人この辺におったから、おー、びっくりした。よし。パス？全力疾走の動きしてたよね、この人。なのでしなやかとかもなさそうやから、このまま押そう、うん、よし、オッケー、いいね。具現化してからの探知負荷がちょっと長いからよ。岩ぐるでもフェイントはかけやすい。さて、起こした人が向こうらへんにいそう。デスバウンドはかからんかったか。あ、デスバウンドまだクールタイム中やったかな。まあいいか。この辺に、あ、起こしてよし、ほい、当たっていく、いいね。まあまあ、ワロンツ、おー、デスバンド発動してる。向こうで回復入れてるな。ずさんな肉屋にいちいち味方回復で治療入れてるとだいぶ発電機回らないんじゃないんかな、これ。やっぱ治療遅延強いわ、これ。オッケー。ああ、しなやか。そやんな、もうデッドハードなんか使わんよな、みんな。オッケー。んーで、救助入ったから、ちょっとそこ殴りに行くか。あ、おるわ。はいはい。こっち行った人がいて、おい、痛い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 。あー、これお風呂かい。はい。で、まあ、2回殴ろう。よし。この板はちょっと強いので、まあ、倒させて、はい。普通にあるわ。ちょい、これは周回距離、さすがに長いよな。声がせん。もっと声出してくれ、ザリーナ。せ、ザリーナってもともと声もちっちゃいのよな。ここはあんまり人がいなさそうなので、そう、発電機ない場所やからね。もうね、こういうところでハイズリ放置すると結構起こしにくいはず。ノックアウトで場所も見えへんやろうし。オッケー。なんか今
戸惑ってたな。ここ死に行ってるね。これもダウン取っちゃうか。おおおお、ええんか。あ、まだおる。あ、全員おる。待って。ああ、これ全員ハイズリいけるかもしれん。ほい。さすがにそれは欲張りか。はい。よし、オッケー。んーで、ああ、さすがに起こされるわな。そうやな。よし。ゾンと。もうなんか、デッドハード気にせんと殴っていっていいよな。ね。まあ、もしかしたら持ってるかもしれんねんけどね。今2回救助入ってるから。やけど。届け！いや、ほんまこういう時にさ、デッドハードあるかもしれんとか考えなくていいの、マジでノンストレスやな。ほんまにいいわ、これ。あ、かそこか。ね。ケイト探して全員ハイズリ目指してもよかったけどね。さすがにそろそろ活動。はい。で、ザリーナ2回目。で、モレルも2回目やんな。あ、ケイト回復してる。ええぞ。でもこの人釣るか、先に。メグね。メグは初回ですね。はい。こうやってる間に、向こうの救助が入るか、モレルがそろそろ起こされるかな。ほい。救助が先やね。あ、いるな。ちょっと。モレル寝といてもろて。あ、いいね。当たるね。おおおお。それはさすがに、ちょっとミスったかな。ねえ、これ。救助来てたらもう追われるぞ。どうや？来てないか。ああ、おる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 。あ、終わりや。来た。強い貞子は。ちょっと待って、起こしに行かれたくないので、さっきこっち襲うわ。んー、まだ10秒経ってないよな。あ、しなやか。あが、ちょっと無理したな。渇望ためようか。はいはい。あそこまだ板壊してないんすよ。ちゃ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 、はい、ああ、ちょっと無理してるわ。ダウン取って、はい、でしなやかな。せやな。うん、起こせない。強い。そいで、あ、おった。あ、終わりだ。ちょっと待って、倒れたまんまの板がちょっと邪魔になりそうやけど、飛べ。飛ばない。まあでも間に合うね、一発んで。さあ起こせるんか。ああ、結構すでに隠しかかってくれたわ。はい、というわけで全滅です。そう、なんかね、結構ハイズリからの回復を遅なってるから、なかなか起こせないんですよね。実は貞子のこのハイズリ構成ね、サバイバーでやってて出会って、あれ、なんかみんなハイズっていくぞ、あれ起こせなくね、起こせなくねってなってる間に普通に全滅食らって、あ、これ強いなって思ったんでちょっとやってみました。まあ、個人的にはハイズリの治療回復まで遅くしなくていいんじゃないかなとは思ってるんですけれども、本日とかはどうなるでしょうか。まあ、この辺のね、自分の意見っていうのはまた PTB の意見として投げてみようかなと思います。でさ、もしかしたら怪我した状態ででもぶん回すのが強くて、這いずり放置も許さない、そんなパークが存在するんですが、もしかして弱音はなしだ、ガチで使うようになるのか。それではサバイバー視点での動画もちょっと見てみてください。どうぞ。
荒れ果てた墓場カラスの巣にてメグトーマスでやっていきます。さあ、治療がめちゃめちゃ遅くなる時期環境にてどのパークで回復をしていこうか思い浮かぶのは内なる力。そう、どんだけ治療が遅くなろうがこの内なる力くんであれば8秒ロッカーに入るだけで回復ができる。事前にトーテムを壊しておけばね。ただこれみんなで持ってきちゃうとトーテムの取り合いになるので、みんなは使わず自分だけが使いたいと貞子ですね。そっかそっか、左のアイコン見てなかったわ。貞子か、確かに貞子も負傷ばらまき型のキラーなんで時期環境では強くなるかもしれへんな。それにね、リージョンよりも決定力があるし、オッケー。これでトーテム壊すじゃないですか。でトーテム破壊して内なる力とさらに過剰な熱意も発動させていくと。よっしゃ、まあ、心音消し系のキラーですが猫持ってきてるのでこれでなんとか対処できるんじゃないんかな。まあ、近くのテレビ飛んできたらね、それは仕方ないけれども、その時は全力疾走で逃げましょう。幸い不安を煽るものはないみたいからね、全力疾走でさーっと逃げていけばちゃんとポジションまで逃げられるでしょう。し、まあ、ここは目の前にいたあるからなんとかなりそうやけどね。さあ、味方ががっつりチェイスしてくれてる間に過剰な熱意で1台回しちゃおう。あ、釣らないね。あー、近くにもう一人おったんか。これ固有近くの発電機回しとったんかな。てか固有の中か。うわー来たわ、マジ。逃げまーす。あ、負傷ばらまいていってる感じなんやな。怖え、貞子は追ってきてるよね。そやね。ん、やめた？起きた。何の叫びや。あ、あデスバウンドか、もしかして。ああ、あー、これ這いずり放置だ。はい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 、這いずり放置で、で貞子から離れたところで起こしたらデスバウンドが発動するみたいな。なるほど、這いずり放置貞子か。オッケーオッケー、そういうことね。あ、ツーダウン。あんで、あそこにもう一人。あ、まずい。あっちの協定で見えてんのかこれ。そっかそっか、ちょっと待ってくれ、待ってくれ、ちょっと待って、これつけさして。やけど、あ、おおおおお、あ、あ、終わる終わる終わるし、全然回復上がってない。やば、どうしよう。終わる終わる。あああああ、あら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 、危ね。でもまだ全然回復上がってないぞ。ちょ待って、やばいやばい、これやばいです。上がってんのこの人やんな。あ、起きて。やばい、逃げて。あー全力疾走じゃなかったか。あ、まずい。これもう一人、これ回復上がってんの中の奥の人やんな。こっちの人か。ああ、無理だ。あーあーあああ、こっちじゃなかった、外の人やった。終わった。マジ。終わった。対戦ありがとうございました。ハイズリー構成強くない？